第4章の演習地へ向かうデアフリンガー号のマラソンをしていこうかなと思います。通信の仕事がある。帝都駅方面と連絡を取り合っている。確かにそうだね。ああ、深夜の走行とは勝手が違ってて当然。帝都駅に乗り入れる時の順番なんかも決まっている。なるほど。ね、あっという間だね。確かにお昼だもんね。真っ暗じゃない。そうだね。ああ、地区空間に招待されるのは知ってるけど、まさかついてくるとは。確かにね、どんな心変わりがあったのか。その通りだ。分かってきたようだな。だ、そういえば、ミハイル氏はさ、最初、リー君にちょっと冷たいというか、冷たいっていうか、まあ当然なんだけど、ちょっと態度も変わってきたよね。私と君は立ち位置こそ違うが、生徒を導く使命に変わりはない。デートでの特務活動、若干のしがらみはあるかもしれないが、よろしく頼む。顔が割れてるってこと？って、若干のしがらみですか？まあ、なんだ？すぐにでもわかるだろうから心しておきたまえ。灰色の騎士的な意味じゃなくって？余計気になるんですが。なんだろうね。クレアもあの店にはろくに寄っていない。リーベルト楽器店じゃない？多分、行ってないと思うんですよね。千の奇跡1で。セーブ？私ら頭部やったんだよね。私らっていうかプレイヤー側が。あら、やってないと思うんだが。すごい組み合わせである見回りご苦労ね。二人で話しているのもちょっと珍しい。聞いてるだろうが、同じラマール貴族として縁がある。なるほどね。たまにこうしてお話をさせていただいている。さすがに武術のことはちょっとわからないけど、何の話してるんだろう。どういう話題なの？なるほど。前回の演習の最終日に二人でカイトに出かけたそうだが。ふむ、そういえばミュゼ。シュバルツァーを落とすという話はどうなったの？そういう話とかしてるんだね。なかなか手強くて。でも、少しずつですが、私にほどされてくれているのは間違いない。なるほど。この間、お風呂にも、耳かきもしましたし。このセーブデータでは残ってないんですけど、もししてたらそういう会話があったりするんかな。露骨に話題をそらされた。アルフィン殿下、妹子の話もあった。こたびの祝賀会では殿下のダンスの相手を務めるという風の噂もある。そうなの、リン君。それは初耳ですぞ。あの冗談の話をしてるのか。祝賀会に招待されているわけでもない。そんなこと言ってるとリン君来ますよ。わかりませんよ。いつ何時要請があるかわかりませんし。姫様のダンスの相手となれば将来のお相手候補にもなるでしょうし、エリゼ先輩同様、これを私も頑張らないといけなさそうですね。頑張るところが頑張るところが。それを女子としての誉れ、精進するがよい。この顔である。はい。はい。この二人が揃ったらとても立ち打ちできなさそう。いや、オーレリアさん好きだな。97組の女子の存在もあるぞ。男冥利に尽きるとはまさにこのことだな、シュワルツァー。この目。
そうやって面白がらないでくれませんか。男子的にさ、こんなモテモテなのって気分がいいんかね。私的には好きな人に好かれるだけで十分というか、好きな人以外に言い寄られるほどめんどくさいことはないと思うんですけど、どうなんですかね。まあそういう状況になってから言えっていう話ですけど、はい。既成事実完全におごまかされた。あー、もう聞けない雰囲気になっちゃった。といった感じでしたとりあえず2回入るか、リン君。はい、さっぱりさっぱり。あー、 VMR のこんな短期間でデートまで30分、正直あっという間だよね。カルバートって言っちゃった共和国はかつて母も暮らした土地。ああそうだよね。心情的には複雑。そうだよね。うんうん、ねえ、うまいよねレオノーラも頑張って。うん、そうだね。そう、そうケスさん、そう、そうだね。いやー、千のキスキスリーどうなっていくのか。うんうん、だねー。デートの見どころは何といっても大陸でも最大規模を誇る帝国博物館。ドライケルス広場やマーテル公園も捨てがたい。競馬場競馬場か。豪勢な混浴施設。あ、そうなんだ。へぇ。歓楽街で有名なガルニエ地区。オペラハウスにカジノにクラブ。俺も印刷っつー立場がなきゃ羽目を外せるんだが。すごく悔しそう。ウェインのそういう表情とツッコミ好きですよ耳たこ。ああ、確かにね、寝るっていう分にも短すぎるよね。ちなみに俺にはイカ様は通用しないからな。お、言うじゃない。勝ってやるよ、わしが。ね、特務班だから、いろいろいけるしね。来るの。財団の仕事でデートに来る。出張。今度デートに出店するラインフォルトストアに顔を出してくる。そうなんだ。会えるんだ。楽しみ楽しみ。もう終わりかと思ってたもん。へー、嬉しいね。ユーナが立ってる。うんうん、家庭的だね、ユーナ。掛け持ちで料理研究会にだって。うんうん。ああ、そうだね。そっか、とわ先輩もだね。うんうん。ところで、リン教官、旧7組の皆さんと会う約束をされてるんですよね今回ももちろんもちろんというと語弊があるが、まあそうだな。今回はみんなで会えるかもという話にはなってる詳細はまだ決まってないが、夜にでも外出許可をもらうつもり。夜か、来る？見る？みんなということはアリサにラウラさん、そしてエマさんにビーさんも。なんだかやらしいですね
色メガネで見ないでほしい。あら、珍しい組み合わせ？なんだろう？ああ、外出許可。はいはいはい。だね、せっかくだし。見たいな。ね、機会があれば俺もご挨拶させてほしいよね。西側のライカ地区でお母さんはいらっしゃるんだよな。丁寧だな、フルト君。私もまさに、まさしく同じことを思った。最初に比べるとね、素直になったね。素直っていうか、なんだろうね、もうリンクには全面的な信頼を寄せてくれてるんじゃない？ね、なんかクルト君、心の中プレイヤーは知ってたけど、結構ね、結構割と辛辣というか感じだったからね。信頼だね。まあそこはね、まだ数ヶ月の間柄ですから。行ってみたいな。ああそうなんだ、へえ。確か先輩のご両親は学者で、ずいぶん昔に亡くなってるんだよな。はーい。あ、同じなんだ、へえ。あー、内戦後に引っ越してきた。ね、不思議ないんだね。同じ地区ってなんかいいね。一緒か。ちょっと親が帰ってきたから一旦止めます。よし、じゃあ4号車に行きたいと思います。おっと、グスタフとパブロ。ゴミゴミしてるが見どころしかない。自由時間どこに行く？買い物するならレコードは見て回りたい。競馬場に興味がある。はいはいはい。デートの中古屋。帝国にはなんで動力車レースがあらへんの？あー、共和国はあるんだよね。まあそのうちあるかね、列車のレース。それはどうかな。ガーン。仲いいね。あー、レースとしての駆け引きはないか。なるほど。どっちかというとね、こうコレクションというか見せ物系な感じに。よいしょ。クルト君に話しかける前に話しかけたかった系か、これは。もうセーブ上書きしちゃった。何の話だ？何の話だ？実家にはいつ帰るか知らないが、月祭の日を開けてもらう。熱烈なお誘いを受けた。はあ。ああ。っていう話をしてたんでしょうね。なるほど。で、ワレリーちゃんとタチアナちゃん。おお。読んだの？タチアナのおすすめというだけあって面白かった。なんとなく男性だけじゃなく女性の友情ものも読みたくなった。なるほど。ワレリーさんはそちらなんですね。ノーマルっていうこと？
まあでも嫌がってるわけじゃないからいいんじゃない？まだね。何を言ってるのでしょうか。そう、サーナ。はい。いや、まあ嫌がってないだけ私はいいと思いますけどね。うんうん。そうだね、何一つ変わらない。ティーちゃん、オーバルギアを積み込んだ。うんうん。ああそうだね、忙しいね、ティータちゃん。ああ、そっかそっかそっか、そうだったね。みっともないところ見せられない。キリアガットさんも来るのか、心強いな。だねー。怒られないように頑張らないと。任せてください。キリまだ3までだね。いや悩むな。もう結構溜まってるよね私ね。この瀬戸際をね、もしかしたら4が来るかもしれないっていう、この瀬戸際。来るんですか、どうなんですか。破壊とかはね、変えてもいいかもね。ちょっと言うまでがなくなりつつあるので、はい、そこをどうやって付き合ってこうかなっていう話。最近その言うまでを使って強化しすぎたせいで甲乙が溜まってる説もあるから悩みどころですね。6号車、オーバルギアはどこにあるの。オーバル、あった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 。かわいい。すごいね、ティータ。こんなんどう加工するの。技術云々の話じゃないんですけど。うん、尋常ではない期待を積み込まれた。積んでるオーバーエンジンからして違う。へえ。でそのオーバーエンジンってさ、あれね、めっちゃ風の音入ってる？大丈夫？マイク。出戦役の頃の。勘違いね。はーい。いや、喋ったら面白いのにな。全員喋ったら面白いよね。パリマールずっと一人だったもんね、ここでね。いやーかっこいいね。やっぱケストレルかっこいいな。そんな二人。ホライアスのデータ解析については以上。ああ、お前の根本的な疑問に答えられる結果ではない。心配で聞いてたんかな。うん、うんうんうん。機械だもんね、そもそもね。気候兵も補助的ではあるが、操縦者自身の操作や癖をトレース、フィードバックする仕組みとなっている。へぇ、なるほどな。その意味では相性が良すぎた。なるほど。普段から戦術を使いこなすこの娘と圧倒的な出力を備えるあの巨人機が、シンク率の高さがこの子と戦術校の共鳴とやらに何かの心的影響を与えた。心的影響。バリマールを使う身としてはなんとなくわかる説明。これもかつて北方戦役で同じように力を暴走させてしまいましたし。ああ、ですが教官が最後まで市民のために暴走する人形兵器軍を倒したのに対して私は、作られた存在だろうが何だろうが、思考し意志を持ち一個の生命体として存在するなら、人と何が変わるところがある。確かにね、ほんとそれだわ。
お前が攻防とやらをどう捉え、自分自身や戦術をどう考えるのか、せいぜい見極めてみるのだな。いいお言葉をいただきましたね。なんですか？ただ呼んでみただけ。ただ呼んでみただけでした。ごめんなさいっていいね。私にとってクラウソラスの存在は自然すぎて改めて思考したことはなかったけど、ちょっとだけ意識はしてみる。なるほどね。自分自身のことを含めていい顔するようになったね。うん、そうだね。みんな助けてくれるよ。はーい。かわいいよ。かわいいよ。黒の工房について気が抜けないのは確か。他の生徒と同じく、いやそれ以上に成長しているかもしれない。教官妙理に尽きるな本当に。そうだね。ぐらいかな。デアフリンガー号1号車より第二分校生全員に連絡します。まもなくテイト、ヘイムダル中央駅に到着します。マジか。物資の運び込みなどもありますので、今のうちに準備をお願いしますね。ほい。緊張感はともかくよく通るいい声。はい。その前にさあ、ちょっと急ぎだけど VM しようぜ的なノリですよ私。あっしゃ、ちょっと VM しようぜ。パパッとパパッと行こうぜ。うん、ごめんね遅くなって。あ、ウィッチ使ってみよう。こんな感じになりました。あんま変わってないんですけど、これがいつも使ってるやつ。ちょっとこうウィッチを守ってほしくって、なんだ、ハーセンネル一番最初のやつを3枚にしてみたって感じですかね。いいぜ、かかってきな。後からか。6ダメージ与える。マイッチはまあ後から来てもいい感じのものかな。ブレイズ、うんうん、1か。横一線にやってくるって感じなの、そのソードマンって。だね、2マナ消費。守ってもらって縦にして、マナ3消費か。敵一体にダメージを与える。どうしよっかな。こう、スキル使っちゃうか。後ろにもいけるね。こうして、あ、そっか、使えない忘れてた。はい、4か。3、3、4、1列に2ダメージ与える。キルで、あ、もう出せんか。ブレイズ使えばよかったね。ブレイズ使えばよかったです。ちょっと遅いけど。ターン終了。マナ88か。移動して、待てよ、これって2食らうから行っちゃうか。ん？敵を倒すごとに、あー、そんなものが。そんなものがあったんです。
ちょっと今日長引きそうじゃない。こうしてこれをこうしてスキル、あースキルあったか、スキルでいくか。最初はちなみに攻撃したらいくつなの ?3 かで、スキルを使う。ほい。ぬーん。ぬーん。やばいのでは。減らしとくか。いや、もう減らすうんぬんじゃないな。でも7かきついな。うわ、後ろ下げられたな。いや、これ終わったな。これはこれは無理ですね。あ、いけるじゃん。ここをしのげれば、しのげられるのか、しのげることができなさそうな感じですけど、スキル、行動封じにする。これすぐできないのか、スキルだけでも。いや、終わったな、これ。あ、後ろ来る。残念。10年早かったな。くそ。10年、あっちか。10年早かったな、言われた。もうちょっとやってみよう。いいぜ、かかってきな。うん、高校。まあいいかな、このまま。確実にやってきたね。守りに徹しすぎてたのかな。スキルか。3で倒されちゃうんだよね。からこうしとこう。で2だからこうしてこうしようかな。で動かせないよね。うん、指やべる。あ、総裁か。めっちゃクリキュリアベル出るんですけど、ここマナ使うかどうか迷うとこだな。使うか。バニッシュ、6ダメージ与える。8使うか。で移動して攻撃をする。スキルを使う。でちょうど足りない、妖怪一大リネが発動している。うん、さてあと8です。あと8ですが、これはとどめさせないよね。スキル使っとくか。うん、足りないよ。3か。3がいるな。
勝ちましたかね。おいおい、マジかよ。ふう、グリオン、ありがとう。グリオン、2回行動できる。7 でも強いね。すぐに行動できるのか。あー、7かといったところで、次回進める感じですかね。